ちょっと調べてみたものの、あんまりよくわからなかったんですけど、とりあえず光線技ひたすら当てようということで必殺技やっていきましょうか。うん。とりあえず必殺技をたくさん当てろと。いろいろ。だから種類を当ててみたいと思います。はい。そうでもしなきゃちょっときついよね。いってー！ただこれあんまりなんかダメージ消費したくねえんだよな。時間も無駄にしたくないし。あ、痛い。3分しかないのが結構きついな。時間無限でもよかったのにっていう。そう考えたらファイティングレボリューションゼロは結構やりやすかったですね。むずいリバース。うい。いけ！とりあえずダメージひたすら。オッケー！いいね。どんどんパワーアップしていきましょうよ、これ。パワーアップで。で、うわー！あー、やばいやばいやばい！よっしゃ！ミスった！くそ！行ったと思ったんだけどな、一瞬。オッケー！はい、3ちゃん、よっしゃい！ドカーンと、まず一発目、おい！必殺技をとりあえず一通り当てていきたいと思います。1分に1回ペースで必殺技当てないとだから相当頑張んないとですよね。頑張りましょう。いけ！よかったのは、この必殺技のエフェクトの間に時間が経過しないことが、せめてもの救いですよね。まず一回倒す。ただひたすらに必殺技当てまくる。うい。いったか。まず、倒したと。うん。そうですね。あ、やれやれ。ようやく一安心だな。いやー、よかったよかった。え、いや、待ってください。いや、でも音が勝つんだよな、っていう。また怨念が。もう怖いわ。怖いわ、もう本当に。うん。みたいね。ってことは、必殺技二つ目当てればいいってこと？あ、もうちょっとダメージ与えてからの方が早いか、これ。何もこれ無理して当てることはないのかもし、なんか、体力ゼロにしてから当てることはないのかも。ある程度ダメージ与えればそれでいいかもしれないですね。じゃやってみましょう、それで。だ、よいしょ！オッケー！はい、三本目！よっしゃい、あ、行こう。二つ目の必殺技だぜ。決めてくれよ。ウルトラマン。太郎といえば、やっぱり、光線技これでしょう。ストリーム光線と。いけ！行ってくれ！倒せるか！よーし、行った！二回目撃破。でもまだ復活するんでしょ？分かってんだよ。てか、なんかこう、体が同化しててちょっとわからないね。目がないとこれ、普通に踏んじゃいそうで。なんか、ナマコかウニじゃないんだからっていう話、失礼しました。よし！とりあえず2回目倒して、で、次はウルトラダイナマイトをぶつけてみましょうか。ただひたすらにやりゃいいってことでしょ、おそらくは。なんか雰囲気変わってないもんね、多分。とりあえずただひたすら、このなんか、言霊っていうか、人玉みたいなやつを、の数が変わってきてんのかな、もしかして。そんなことないか。数えてないからわかんないんですけど。OK！ 1、2、3！ パワーアップ！なんとなく太郎のこの、なんでしょう。コンボのやり方はわかってきた。キックする瞬間、キック当たった瞬間にもう一回三角押せばいいんだ、これ。それならなんとなくできそうですわ。なお当たらない模様。危なかった、今！ OK！ 今いいとこキックがいったね。OK！よっしゃ、パワーアップからの、で、あーらー、よいしょー、いいっすね。はい、溜める。あ、これ溜めないで、これ倒した方が早いな。倒した方が早いという。だーらー、ミスった。あとちょっとでもダメージ。うーりゃー、いくぜ。最後のウルトラダイナマイト。これでどうだ、これで行ってくれるだろう。行ってくれー。さあ、でもこれで、もう、太郎のやれることは全部やったけどね。もうこれ以上ないよ、やること。よーし。撃破。これで、間違いだったら俺はもう、何もわかんないです。うん。やることはやった。さあ、どうだ？お、え？ダメ？え、ダメなの？全部やってもダメってこと？うっそ、もう、どうすんだ、これ。タイラント、光線、必殺技が効かないのか。難しいな。とりあえず、もう、やるだけやるか、もう、こうなったら。あ、違う、始まった、
あ、よかったんだこれで。日の光でタイラントの周りの怨念が消滅していきます。あ、日の光が弱いのかこれ。怨念を取り込みすぎたタイラントは、うん、幽霊のように日光に弱くなっているのかもしれない。はあ、なるほど。今がチャンスだ。あ、よかった、これで正解なんだ。あー、よかったよー、長かった。よし、明るすぎる、眩しい。でもこれチャンス。うーりゃー、今のタイラントは弱体化してるからね、これチャンスですよこれ。うーい、いって、はい、太郎のいつもの必勝パターン入るよ。よいしょ、ミスちゃったてへぺろ。あー、クソ、ミスった、もったいねー。当たんないっていう。これ、あ、逆に至近距離すぎて当たんねえのか、これ。体でかいから当たりそうな気がするんですけどね。なかなかちょっと。りゃこれどうだ、頭、あー、当たんなかったか。いって。なんか、絶妙になんか飛んでるところを狙いされると、なんか嫌だなーっていう気しません？よいしょ。いけ。でゃー、いいダメージあるよ。もう一回。ドーよいしょ。いいですね、ダメージ入って。チャージ、パンチ、あー、ミスった。せい、あ、いった、オッケー。あ、ミスった、くそ。うい、あれ、やばい、体力ちょっと10秒、10秒しかねえの ?10 秒しかねえの、ちょっと待って、ああ。さあ、最後、とどめだ。いけ、もう一回ウルトラダイナマイト決めればいけるだろ。あぶね、残り5秒だってよ。これで死ななかったらもう終わりだよ、俺。もうこれで死ななかったらゲームオーバー。残り5秒という。いけー！ウルトラダイナマイトー！言ってくれよ。やってくれよ。頼むから。決まってくれ。いったか。よーし！オッケー。で、で、で？生き残る。よし、いった！おー、かっこいい。しかし、何者が怪獣たちを強化しているんでしょうね。ウルトラマンたちが苦戦した怪獣を強化して送り込むといった手口から言って、はあ、ウルトラマンをよく知り、高い科学力を持った宇宙人だろう。なるほど。よし、その線で調査を進めるぞ。はい、ウルトラマンを知っている。お、後ろ後ろ後ろ、気づけって、気づけって、後ろにいるよ、黒幕っぽいのがいるって。はい、というわけでなんとかエピソードクリアということで、ありがとうございました。長かったそういうことだったのね。全部こう敵を倒すことでなんとかあのクリアするという感じでしょうね。これエピソード10になるから、じゃあこっちだ、上行って、次回はこちらエピソード8、怪獣首長の眠りかな、読み方間違えてたら申し訳ございません。次回へ行きましょう、楽しみに。じゃあね。すべて消えろに残して